死にたいな。お前さ、マジで死にたいの？うん、そうだよ。じゃあ俺が殺してやるよ。なんで蜂をゴミ箱に入れるの？虫は嫌いだよ。でも虫をゴミ扱いする人はもっと嫌いだよ。あと君のことも嫌いだよ。お前ひょっとして自分以外みんな嫌いとか？私が一番嫌いなのは私自身だよ。あ、そう。この蜂は私なんだよ。チョコとバニラどっち好き？バニラ。お前は死ねないんじゃなくて死なないんだろ。死ぬ気が足りねえんだよ。本気出せ。私が死んだら悲しい？泣く？知らねえ。世界は変わらないかもしれないけど、お前が死んだら俺は少し変わるな。少しか。この俺を少しでも変えられるんだから大したもんじゃねえかよ。似合わねえな。お前は本当にリボンが似合わないね。また明日ねって言ったじゃん。私のこと殺すって言ったくせに。花火だってするって言ったじゃないか。嘘つき。未来の話しようぜ。ねえ、未来の話をしましょう。殺すぞ。殺さない。だったらちむちむ家なんか切ってないでこっから飛ぼう。死んでやる。知らねえくせに。じゃあお前殺してみろ。私のこと殺してくれんだろう。なんで俺がお前のために手を汚さなきゃいけねえんだ。死にたかったらてめえで勝手に死ね。うるせえ。死ね。死ね。やめろ迷惑。死ね。死ぬぞ。死なねえくせに。しかも。